じゃあちょっとあ、どうも、はじめまして、じゃあ、こんにちは、MTR みなとです。こんにちは、ビネット&クラリティの安田です。よろしくお願いします。お願いします。今日のテーマは、起業と研究ということで、はい、安田君っぽいテーマを持ってきたんですけど、ありがとうございます。まず自己紹介ですね。はい、ビネット&クラリティ合同会社の安田と申します。去年、あれ私去年起業したんでしたっけ去年か一昨年かな去年か一昨年、はい、夏に起業して、去年ですね、去年夏に起業しまして、当時は東工大の、博士課程だったんですけども、うんうん、でそれからなんとか卒業しまして、今年は、ビジネスを始めて、1年が過ぎた、1年半ぐらいになります。あ、いいっすね。起業してみてどうでした？どうでした慌ただしいんで、本当に あのあっという間っていう感じですね。はい、でも楽しいですよ。あ、本当。研究もやってんの？研究とバランスは？そうですね、研究もやってます。大学の方では研究員っていう、肩書きで一応ちゃんと研究もしていまして、はいはいはい、なんで、週4日は、自分の会社をやって、1日は研究ってところですね。あと生活費とか周りの人たちの反応はどうなんですかこれなんかいいですね、いい話題を入れていただいてありがとうございます。あ、本当？いや、もうこれ、もう親にはですね相当反対されまして、もうちょっと半分感動されていて。あ、うちもそうだったけどね。あ、そうですか。うん、やっぱなんか納得するまでに結構時間かかったけど、 2,3 年ぐらい。親があの研究者なん で、私も一応博士課程で博士の取得を目指してたってことで、特に卒業間際はその将来どうするんだってことで相当言われまして、はい、で一時期ちょっと就活もしてたんですけど、うんうん、やっぱり自分であの会社を起こすんだと宣言してからは特にいびりがひどくなり、あの風当たりが非常に強いですね。なるほどね。モチベーションが親との確執っていうのはなかなかいいとこですね。あ、まあその反発心で、あの、逆に頑張れるってところはありますね。あ、まあ頑張っても2年だな、そしたらな、じゃあ起業してみてのいいところと悪いところは何ですか？いいところと悪いところ、あの多分これはあの両方持ってるってわけじゃなくて、私はいいところしかないんですね、あの普通の会社に入っても多分あの3日で辞めてしまうタイプなので、そういう人にとってはあのいいことしかないのかなと思いますね。うんうんうん、逆にでも、まあね、それが合わない人にとってはもう悪いことしかないっていう。あ、そういうことだよ。じゃあ転職なんじゃ。いや、そうかもしれませんね。だって朝自由な時間に起きれるもんね。あ、そうそう、それが結構一番大きいですねだって電車乗らなくていいもんね。そうですね、やっぱ満員電車に乗らなくていいっていうのは非常に大きいですね。相当でかいよね。これからの時代入ると思うんだよな。10時とかに起きたりして、夕方ぐらいからようやくエンジンかかり始めて。そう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 。で夜だってね、朝まで5時まで起きてても怒られないもんね。あ、そうですそうです。もう YouTube 見ながら音楽聴きながら仕事でふんふんふん、そんな感じです。やればいいもんね。 YouTube で音楽聴きながらプログラムするってのが一番はかどる。一番はかどるよね。そうなんだよね、プログラマーなんて夜が一番生産性上がるのにさ。めっちゃわかります。わかるよね。で稼げてるんですかこれはちょっと声大きくなっちゃった。いやいや、はい、いや、あの、いや、まだまだですね、まだまだです。あの、いや、おかげさまでちょっとずつっていうところですけど、いい仕事を紹介していただいてありがとうございます。だってなんか研究者の人って最近博士の人もなんか日本だったら待遇悪いとか言ってんじゃないですか、はい、よく言ってます。ツイッター見ててもなんかみんな文句言ってるから。言ってます。なんかでも税金はさ、あの増えないから、はい、高齢化社会だし、なんかどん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 科学予算は、はい、社会福祉に持ってくらしいですよ。そうですね、選択と集中っていう名前で、うんうん、どんどん減らされるというところですね。そうだよね。だからでホテル建てて観光するんだから、まあ、科学技術いらないから福祉に持ってくって言ってた、言われたみたいだけどね。まあそうですね、結構昔からもう、まあ、有名な話だもんね、聞かされていて、もう最近ツイッターでそういうのを隠さずに言う人増えてきたんで、特にそういうのが表に出てくるようになって、うん、だからあの本当に日本研究者になる場合は日本で研究者になるというのは結構今厳しいのかなと思いますね。じゃあ博士課程のいる人はもう何すればいいのかなと。あの、まあ、もちろんしっかり研究して博士のうちに、うん、あの素晴らしい論文をまず1つか2つ出すということで、うんうんうん、そしたらあの間違いなくポストはあると思います。あ、全員がそうできるわけではないので、うん、あのそうなると民間への就職も考えないといけなくて、うん、だって今初任給1000万とか言ってんじゃん。そうですね、データサイエンティスト、まあ、特にブームなので。そうですね、うん、だデータサイエンティストって言ったって別に Python とかでさ、なんかサイキットランとかってテンソルフローとか適当に使って適当にちょっとちょこちょこやってるだけでしょ。って、はい、そうですね、あのプログラム言語も人それぞれで、あ、これってこれつけなくてもいいんですか、ね、大丈夫、これでいいのか、うん、
そうです、はい、人によってツールも違いますし、でも一応 AI ブームってことで、その分野の人たちは就職には困ってはないみたいですね。困ってないよね。しかも別にその大してすごいことやるわけでもないもんね。そうですね、表に出てくるニュースは華々しい AI のこう最先端のニュースばかりですけど、まあ、実際の現場では非常に地道なプログラミング、地道なことやってるもんね。だし非常に基本的な解析ばっかりだと思います、ね、そうだよね、はい、うーん、ただ生命系とかはやっぱ厳しいと思います。あ、そう、いまだに生命系って何、生命なんとか学部とかの出身の人たちは、バイオ系ってこと、バイオ系ですね、そうですね、やっぱピペットマンでこうやってやる操作ずっとやってきてるんで、もちろん製薬会社とか、でも製薬ってなんか業績悪いんでしょ今。悪くはないんだ。悪くはないんじゃないですかね。就職先としては人気は結構人気あるんで、やっぱりダントツで、はい、でしかも最近はもともとピペットマン握ってたんだけども、うん、その製薬系 の, コンピューティングをするっていうふうにシフトする人も結構いて、創薬でこうちょっと計算して高品質を探索したりとか、そっちのシフトも今盛んで、結構高級で皆さん就職されてるんで、ただそれもやっぱり人数限られてるんで。あ、そうなんだ。そうすると、他には例えば食品系とかやってるんですけど、うんうん、まあ、それにもやっぱりちょっとあぶれてくると、うん、何それ、まあそのなんていうかな、いわゆる SE とか、あ、システムエンジニアとちょっとこう大学での研究と少し離れたようなところに就職する人も少なくないですね。理系っていう理由で、はい、かなりシビアな世界だね。うん、シビアだと思いますね。で、特にその新卒一括採用なんで、結局その就活の出来栄え次第っていうところがあって、うん、研究がすごく得意なんだけど就活だけ苦手っていう人も結構いて、やっぱりアピールしきれないと自分の持ってる力の半分も理解してくれないってなると、うん、なかなか就活では引っかからない、アピール不足ってことね、いう人もたくさんいますね。真面目な世界に住んでんだねみんな苦労してると思いますね、はい、じゃあベンチャー作って、ね、適当にやったら楽だね。それで生きていけるんだったらそれの方が気が楽だという人は、はい、多いと思いますね。だってカップラーメン食って適当に夜とかでプログラミングして生活したいじゃんそう、いや、そうそうそうそれでお金入ってくれば本当にもう文句なしですね。だって案件も100万200万300万結構ね安くないもんね。そうですね、ちゃんとそういう案件いただければ本当にいいですね、うん、今後はどうするんですかこのまま。今後は、いや、私はとにかく、まだ豊か2年目なんで、安定化、会社を安定化させるというのがまず第一。だって合同会社だったら別になんか上場とかそういうのは目指すわけじゃないでしょ。特に今のところはその予定ないので、面白いことやれって感じ。面白いことをやって生きていくってところですね。自分たちが生きていける最低限だけ。うちの株主も安田君なんかお金儲けするのかなと思ったら面白いことやっていくって言ったらみたいな感じ残念ってことですか。はい、いや、まあ、はい、面白そうなやつで言えそうなやつってどういうのがあるんですか。面白そうな今一番、取り組んでいてかつ儲からなそうなのは、人間のゲノム情報で洋服を作るということで、ATGC のこう配列があって、それをこう洋服に、まあ、何らかの形でこう表現をして、表現をして、要するに個人情報を公開しながら歩くという。個人情報を公開しながら歩くっていう、はい、で、まあ、できればそれがその個人の認証に使えたりとかしたらすごくいいなという。ああ、そういうことね。あとはその何ですかね、体質的に例えばアレルギーで、ある繊維の服が着れないとかっていう場合には、それにちゃんとオーダーで合わせてあげて、こう、まあ、その人しか着れない、その人にしか価値のない服みたいなのを作れたらいいなっていうのを今ファッションの学校と一緒にちょっと研究しているところですね。確か一番儲かんなさそうだね。そうですね、売れてもなんかちょっと研究者向けにちょっとしちょっとネタで感じですね。いい感じに突っ走ってますね。誰もやらないことをちょっとやらないと、やらないとダメ。今、まあ、ベンチャー企業も多いので、みんなと同じことをやってもちょっと面白くないかなっていうところですね。なるほど、いいですねそれは。じゃあとりあえずちょっともうちょっとだからなんか支離滅裂なことを探して、はい、そうですね、支離滅裂なそのカオスの中でうまく、まあ、なんていうかな、収益を上げていく仕組みみたいなのを探していくっていうのが当面の課題ですね。じゃあちょっと苦労すると思いますけど頑張ってください、はい、また引き続きご指導お願いします、はい、お疲れ様ですありがとうございます。